こんにちは、ひまりです。今回ご紹介するテーマは、男は天国、女は地獄、江戸時代の遊女の厳しくも美しい世界をご紹介します。最近では人気のアニメで遊郭編が放送されたり、キャバクラ嬢や風俗嬢など、いわゆる夜の世界の方たちがインフルエンサーとして活躍し、女の子のなりたい職業ランキングにキャバ嬢がランクインするなど、夜の世界に対して華やかなイメージを持っている方も多いかもしれませんね。江戸時代にはすでに現代でいう風俗嬢と呼べる存在の遊郭、遊女文化はありましたが、当時の女性たちの扱いはどのようなものだったのでしょうか。調べてみたところ、かなり闇が深く、とても軽率に憧れるような世界ではなかったため、今回は遊女の厳しい世界についてご紹介していきたいと思います。まずは遊女の仕組みについておさらい。江戸時代の遊女とはどのようなものだったのでしょうか。遊女とは遊郭と呼ばれるお店や宿屋で男性客に対してお酒や三味線など宴会でもてなし、床を共にし、性的サービスを行う女性のことです。人気の高い遊女はアイドルのような扱いをされ、浮世絵に描かれブロマイドのように販売されたり、歌舞伎の題材になることもありました。遊女の職場である遊郭が生まれたのは、豊臣秀吉が天下統一を成し遂げた後のこと。このチャンネルでも何度か紹介していますが、生粋の女好きである秀吉が遊女たちを一箇所に集めて武士たちを慰労しようと考えて、1585年天正13年に大阪、1589年天正17年に京都に作ったものが始まりです。遊郭に通うお客は財力を持った武士や商人たち、そうした身分の男性たちとの話を盛り上げられるよう、遊女たちは高い教養を身につけていなくてはなりませんでした。ちなみに遊郭の郭とは城の囲いのことを指し、遊郭が周囲を塀で囲むような形で一般の住宅地などとは区別されていたことを城郭になぞらえてつけた名前だとか。江戸時代になると遊郭は江戸吉原、大阪新町、京都島原、長崎丸山など全国に約20箇所にまで設けられました。今でもまだその名残が残る地域がいくつか残っていますね。建物は料亭などになっていたりします。一般の女性はどうやって遊郭に入るの？遊女となる女性たちは先輩遊女のお手伝いをしながら、小さな頃から朝から晩までいずれ遊女となるための教育をしっかりと施されていたようです。現代のようにある程度の年齢になってから何らかの理由で風俗業界に飛び込むといったことは少なく、幼い頃から遊女になるべくレールを敷かれていたという人が多いようです。なぜ少女たちが幼いうちから遊郭に身を置くことになったのかには、大きく分けて2種類のケースがありました。一つ目は貧しさのため。貧しい寮村や山村の娘たちが家庭での生活苦や借金から年季奉公という形で吉原遊郭の女郎屋に売られてくるという、現代では考えられないようなことも江戸時代ではよくありました。少女たちの遊郭入りを斡旋する人物は世間と呼ばれていました。彼らは少女たちがいわゆるダイヤの原石かどうかを瞬時に見分け、上玉、涙玉、下玉と格付けしていたといいます。二つ目は遊女が人知れず産んだ娘が引き取られていたというケースですが、こちらはかなりのレアケースだったと考えられています。というのも、遊女たちは妊娠した場合は基本的には産まない選択肢を取る方が多かったためです。文字通り彼女たちは体が商売道具になるので、体型や体調に長期間大きく影響が出てしまう妊娠期間をなるべく避けたかったのでしょう。しかし遊女の中には、相手が好ましく思っている男性であればその男性の子を産みたいと考える方もいたと見え、そうした場合は非公式に出産し、女の子であればそのまま遊郭に引き取られていたそうです。遊女は基本的に遊郭から出ることはできない。遊女には年季と呼ばれるリミットがあり、そこまで頑張って勤め上げるか、大金を支払って身受けさせてくれる客が現れれば大手を振って遊郭を出ることが許されていました。しかし実際は病気で早くに亡くなってしまったり、
借金がなくならず一生を遊郭で過ごす女性がほとんどでした。一見華やかに見える世界ですが、それはあくまでお客として通う男性から見た目線です。実際には遊女の境遇は苦害と呼ばれていました。闇が深い。美しさだけでない遊女の格付け。現代では遊女は遊郭で働く女性全般を指す言葉として浸透していますが、実際には当時の遊女にはその年齢や立場によって呼び方がいくつかあったとされています。まずはまだ年齢的にお客を取ることができない見習いのカムロ、妹分の心臓というポジションがありました。それぞれの特徴を説明すると、カムロは遊女の身の回りの世話をする7歳くらいから遅くとも10歳くらいまでの少女たちのことです。先輩遊女、姉女郎1人に対し1から3人ほどのカムロがつき、座敷にあらかじめタバコ盆を運んでおくなど女郎の身の回りの世話を手伝います。この頃に立ち歩きの仕草や何々アリンスなどの狂わ言葉、お客のあしらい方なども教わります。もしカムロの時点で店主がそのカムロの容姿や素質に光るものを感じた場合は、手元に引き込んでそのカムロはより丁寧に芸事などを教えてもらいました。引っ込みカムロと呼ばれ、13から14歳頃で不利心という次に紹介する心臓の中でも特に将来を期待される立場となることができました。13から14歳頃になるとカムロを卒業し、今度は心臓という立場になり、本格的に遊女としての接客方法を教わっていきます。時には人気な遊女がダブルブッキングになってしまった際に、名代としてその遊女の代わりにお客にあてがわれることもありましたが、心臓はまだ男性経験がないため、お客はこの名代に手を出すことはできず、布団の上で話すことしかできなかったとか。デビューしお客を取るようになると、人気の遊女は花魁や太夫と呼ばれ、妹分の遊女や心臓、見習いのカムロを引き連れてお客のところまで練り歩きます。太夫というのは元は歌舞伎や浄瑠璃などの芸事に秀でた人に用いられる敬称です。遊女たちが京都の四条河原などで歌舞伎の真似事を披露していた時期があり、そこから優れた遊女のことを太夫と呼ぶ習慣ができました。太夫となれる女郎は容姿はもちろん、三味線など楽器の演奏もこなし、さらにはお客として来る男性も大名クラス。そのような身分の話し相手ができるほど頭の回転が早い女性でなくては務まりませんでした。江戸時代にはもはやレジェンド級といった太夫は何人かいますが、特に仙台高尾と呼ばれる太夫は別格です。仙台で62万石を誇った大名伊達綱宗がその高尾という太夫に惚れ込み、その太夫の体重と同じ重さの小判を支払って身請けをしたというエピソードが残っています。太夫に続くナンバー2は江戸の孔子と関西の天神と呼ばれる女郎たち。1617年に江戸吉原に遊郭ができた時期に登場したポジションです。外からお客が遊女の顔を見ることができる道路に面した孔子付きの部屋に女郎たちが並んで客を待っていたのがその名前の理由です。同じ頃に関西で生まれたのが天神といわれる遊女の格で、由来は遊女をお座敷に呼ぶ揚げ台が25問目で、北の天神の縁日が開かれる25日にかけたものと言われています。ナンバー3の遊女は三茶といって、由来は引いて粉にしたお茶から来ています。どうしてお茶がと思いますが、粉のお茶は袋から振り出さずにお湯に入れることから、お客を振らないという意味があったとか。実は太夫や孔子、天神など格上の遊女たちは気に入らないお客を袖にしたり、嫌なものは嫌という気ぐらいの高さも持っていました。その人気も相まって相手にされない男性も多かったので、三茶のような親しみやすい遊女たちも人気がありました。1657年に日本橋にあった吉原が火事になり、浅草に新吉原として移転しました。その際に江戸市中で営業する遊郭の取り締まりがあり、新吉原に遊女たちが集められます。その際に増えたのがこの三茶と言われています。遊郭の端にある長屋で暮らし、そこでお客も取る
切り見せ、つぼね見せと呼ばれる遊女もいました。最下級と言われていますが、キャリアが長く手慣れたいわゆるベテランの遊女たちです。トップの遊女の代名詞としては花魁というものもありますが、これはもともとカムロが自分の仕えている遊女のことをオイラの太夫でありんす、オイラのとこの姉さんと言っていたのを略し、オイランとなったのが始まりだとか。そのため時代によっては太夫や孔子がオイランと呼ばれることもありました。デビュー前の遊女が行う儀式とは、カムロとなった少女たちは先輩遊女たちの下につき、毎日身の回りの世話などをする日々を送ります。着替えを手伝ったり、お使いを頼まれたり、遊女というよりはどちらかというと単なる駒使いのような扱いであったといいます。遊女たちも空いた時間には自分のカムロに三味線や舞など諸芸の稽古をつけてあげるなど、お互いお世話のお手伝いをされつつも何かと世話をしてあげる姉妹のような関係だったようですね。しかしカムロには重大な役目が一つありました。それはもし遊女が違反行為や問題行動をしているのを見つけたらお店に告げ口するというもの。ある程度成長すると嘘をついたり隠し事もするようになりますが、まだ年齢が若く純粋なカムロは遊女が違反していないかを取り締まりたい店側にとっても都合のいい存在だったのですね。そんなカムロも成長すると、先ほど少し解説しました心臓という立場になります。この頃になるといよいよお客を取るようになりますが、心臓たちは床入り前に伝統の儀式である水揚げを行います。水揚げとはすなわち心臓の初体験を指すのですが、具体的に何が行われるかというと、まず心臓たちはお客を取り、一人前の遊女になるために男性を喜ばせるテクニックなど先輩遊女たちから様々な指南を受けます。その後は制具などを使い、徐々に男性を受け入れる準備をしていきます。準備が整った心臓からいよいよ男性と初めて床入りをすることになるのですが、少女から女性へと変わる初体験はどの時代でも大事なものです。お店側もいろいろと気を使い、床入りの相手をする男性も慎重に選ばれていたそうです。心臓を水揚げできる男性には勢いに任せ女性を乱暴に扱うことも多い20代の若い男性ではなく、女性の扱いにも慣れた40代頃の落ち着いた男性が少女に怖い思いをさせないとして好まれました。店によっては水揚げ専門の男性を雇っているところもあり、その店の多くの心臓の初体験をその男性が担当していたということもありました。ベテランの水揚げ師がいるという噂が遊郭中に広まると、他店からも頼まれて水揚げに向かうなんてこともあったようです。水揚げを無事に済ませた心臓はさらに次のステップへ進むこととなります。いよいよデビュー、心臓出しへ。少女から女性へとなった心臓たちは心臓出しというお披露目イベントに出席させられます。今度うちからデビューしますとお店を挙げて宣伝する機会ですね。月出しと呼ばれたこのお披露目イベントに向けて、心臓たちは10日ほど前から様々な身支度を整えていきます。お店側は日頃付き合いのある茶屋や船宿に赤飯などを送るのがこの月出しの習わしでした。この際にかかる費用はその心臓がカムロの頃から面倒を見ていた先輩遊女が負担することになっていたといいます。長年面倒を見てきた少女のデビューですから力を入れていたのでしょうね。何人もカムロを抱えていた遊女はこの時期の出費が大変だっただろうなと思いますが、実際にはこの遊女のお客さんが月出しに出資していたケースが多かったのではないかと考えられています。いよいよ月出しの日を迎えると、心臓は2種類の方法でお披露目を行います。1つ目は道中で行われていたもの。遊女、花魁といえばこのお寝入りと呼ばれる行列を思い浮かべる人も多いのではないでしょうか。道中はお店にとって大プッシュしたい、将来を担う遊女が行っていたとされ、7日間決まった衣装で美しく着飾り店の周囲を練り歩きます。2つ目は道中を歩くことはせず店の前で行われる月出しです。道中に比べるとこちらはパレードのような華やかさはなく質素なものでした。
お店がそこまで力を入れていない遊女が対象だったそうです。お店の期待値が丸わかりですね。しかし、ここから下克上で花魁にまで上り詰めた心臓も記録に残っていますので、お店の見る目もあながち当てになりませんね。このように少女をカムロから一人前の遊女に育てるのには時間がかかり、金銭的にもかなりの苦労がありました。そのため、もしその遊女を一人の女性として見初め、身受けしたいといった場合に、お店に支払う費用も相当なものであったといいます。当時の人気遊女の身受け金額では2億円を超えたケースもあるそうです。それほどお店にとっても人気の高い遊女は大切な存在だったということですね。身受けされず年を取った遊女はどうなるの？もし若くて美しいうちに身受けされず、そのまま遊郭で年齢を重ねてしまうと、その遊女はどうなってしまうのでしょうか？一説には年を取った遊女は今後身受けされる可能性も、また遊女としての価値も下がっていくとみなされ、先ほど紹介した切り見せ、つぼね見せなどの立場になるか、最終的には遊女たちを見守る立場へとなっていたと考えられます。しかし、これはそれなりに人気のあった遊女の場合で、元よりあまり人気のなかった遊女は年を取ると店から追い出され故郷に帰るか、帰るあてのない遊女は路上で客を取り生活せざるを得なかったそうです。遊女たちの華やかで儚い人生、売れっ子になれば豪華に着飾り、男性からもチヤホヤされ華やかに見える遊女の世界ですが、実際は仕事柄梅毒などの性病や結核にかかったり、心を病んでしまって早く亡くなってしまうケースが多く、その平均寿命は 22.7 歳ほどでした。中には客の男と恋仲になり、脱走を企てて店に見つかり折檻されて亡くなる遊女もいました。現代の倫理観で考えると少し抵抗がある遊郭遊女の世界ですが、それでも彼女たちは懸命に働き、その一瞬一瞬を意地と張りを見せながら輝いて生きていたのは間違いありません。今回は決して華やかなだけではない遊女の厳しい世界を紹介いたしました。この動画が少しでも勉強になりましたら、グッド評価、チャンネル登録よろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。